まあ、心理現象っぽいものは映ったりするんですよね。ほうだよ。次来た時はこっちを取ってや。あ、いいんですか？向こうはつかないけん。
子が黒沢役が来るって言うて、階段を走り回ってたんよ。行ったり来たり。3、3、出かけると。
出かけると。もともとコロナ前に買うたんやけど、やっぱいろいろ忙しくって、もうコロナでしばらく手つけへんかったんですよ。だけど今に人形とか家とか並べとって、もう気持ち悪いけん、もうその辺は言い訳ないけんね、気をつけながら撮ってください。なんならもう片付けといてくれてもいいかな。目黒と申します。8年ぶりになるのですが、この家に来ました。ここは診療所が併設されている家です。
あまりここにいたくはないんですが、一泊しようと思います。
や子が来る、さや子が来るって言うて、階段を走り回ってたんよ。行ったり来たり。